どうもこんにちは、川上健です。今日はフルブログの釣り込みやっていきます。今日はね、こっちの応接間の方で作業したいと思います。というのもですね、これはちょっと作りながら喋りますね。で、ですね、前回アッパー制作までやりまして、アッパーですね、こんな感じ。実はこれ前回アッパー作ってから今まで2ヶ月ぐらいの時間経っちゃってます。実はかなりちょっとね放置というか他のいろいろやることもあってそっちをやってたのでなかなか手がつけられずにいました。で手がつけられなかった要因のもう一つがちょっと木型がどうしようかなっていう感じだったんですよね。木型にデザイン線描いていって動画も出しましたけどどうもなんかこう形状がね納得感が微妙になくてなので結局ここつま先の部分ちょっと足してあるのが分かると思うんですけどつま先の形状もうちょっと最初こう細かったんですけど少しボリューム感を出しました。今回のデザインねこのなんていうか履きたい状況も考えるともう少し丸みがあった方がいいかなと思いまして修正してそこそこ納得いく形になったのでこれで作っていきます。で中底を作ってきました。釣り込んでいきますね。でまずはボンドを塗っていきます。下準備をねすでにさっきの中底とこういうふうにかかとの芯作ってありますのでその辺のね作った動画とかもそう中底を作るとか芯を作る動画もアップしてるんでよかったらね見てみてください。今回はちょっと省略しました。基本ねやってることは毎度同じです。でなんで今日はねこっちでやってるかというと今日はというか最近なんですけどありがたいことにオーダーがねもうずっともうやむことなくいただいてまして仕事が絶えないわけですよ。 MTO もビスポークも増えるんですよねやっぱりどんどんと。そこで人数がねちょっと増えてるんですよ。社員じゃないんですけど、そのうちねまた紹介するんですけど人が増えてますねっていうのもあるし作業量が増えてるので、何が言いたいかというと動画撮影の時って音が結構ね大事なんですよね。静かに喋ってるそのなんかゆったり感ももちろん大事だし普通にねカンカン隣でやってると結構ね喋り声聞こえなくなっちゃうので音が止んだタイミングに喋ったりとか撮影したりとかっていうのをねやってたんですよ。で吉健がねこう釣り込みメインでやってる時なんかっていうのはかなりそういう風になるしさらにねこれが人数が増えてやってる時なんかもう大変なことなんですよ。カンカン延々になり続いてるんでそうなるとその動画を撮る合間もないんですよね。今日はね静かなんですけどちょっとねそろそろねこっちの方で撮るようにした方がいいんじゃないかなっていうそんなことを最近思ってまして今日はこっちで撮ってみるということですね。今回のこの靴、自分用なので自分用っていうことは必ず実験をします。それはねいろいろアッパーの作りだったりとか木型の形によるフィッティングの違いを確かめるとか中に入れる、芯とか中底をどうするかとかっていうのもいろんな実験の
要素があるんですけど、今回もいろいろやってるんで全部ねこう細かい説明するの難しいですけど、今回はねカウンターの入れ方少しね変えてみましたんで、カウンターっていうのはさっきの芯ですね。このかかとに入ってる芯の形とかね、ちょっと厚みとかをね入れ方を変えて、それによってどういう風に仕上がるか、硬さ感とかフィッティングとかをまたね確かめようと思ってやってます。この靴って最終的にどれだけフィッティングを良くしてもお客さんの感じ方によるものなので、最終的にお客さんにね、ビスポークの場合だと作ったとしてもこれが最高だと思って作っても、それがねお客さんにとっても最高かっていうのは分かんないですよね。一生分かんないと思いますね。その人にならない限り。その人になってもその人が最高だと思ってても実は最高じゃない可能性が全然あるんで、知らないだけで、最高を知らないだけでね。だから最終的にはね全ての人に完璧をっていうのは無理だと思うんですけど、そこを目指す上でじゃあどうやったら分かるのかっつったら、少なくとも自分は自分のことは分かるんで、少なくとも自分がいいと思えるようにまずしていく、そういう意味で実験をいろいろやってます。自分でね自分に作って履かなきゃ分かんないこといっぱいあるんでね。かかとの釣り込みできました。めちゃくちゃ綺麗ですね。この色味とねこの丸み感たまらんな。これオリーブみたいですね。すっごい綺麗。だから引っ張ると微妙に色が抜けますね。どんな皮もね、なるかならないかはありますけど、この皮はね少し、気のせいかな、気のせいかもしれないですけど、この辺あんまり引っ張ってないところに比べると若干色が薄くなっているように見えます。こういうねこの微妙な色のグラデーションはすごくね皮というか靴に立体感を与えるのでいいですよね。そしたら次は先芯やっていきますね。この状態アッパーだけこういう風にめくり上げてますね。でライニングだけね釣り込みます。このライニングね柔らかくてですね、釘つかなくてもいけるんですよ。これ結構ね人によってやり方が違うと思いますね。釘を使ってライニングを釣り込む人もいるし、僕もそうやってやったりもするんですけど、糊の接着だけでいきます。アッパーと違って、ライニングは柔らかい場合が多いし、釣り込み具合としてもねアッパーほどシビアじゃないっていうのもありますし、ちゃんと釣り込むんですけど、糊で止めることによってその後の作業性がね良くなるんですよね。糊が塗ってあるのでこの状態でくっつけます。でシワなく釣り込んでいくんですけど、細かくシワを寄せて適度に引っ張りつつ、中底に練った糊とライニングに練った糊をくっつけて、これでライニングの釣り込みが OK です。結局釣り込みって一時的なもんなんで、最終的にはこの今
後ろも留めてる釘とかも全部糸で縫って固定しちゃうんで、この糊でまとめられた状態のまま履くわけではないですね。最終的には糸で固定されます。そしたらこの状態でさっき釣り込んだライニングの上にボンドを塗って先芯を入れます。このアッパーめくり上げてるのはこうやって、ね、ライニングの上でこう先芯の作業をするんで、アッパーはとりあえずどいといてもらうということですね。ちなみにこの今ボンド、これ最初かかとに使ってたのと違うんですよ。なんで違うかっていったら別にほぼ同じものなんですけど、ほぼ同じっていうか、効果は同じ水溶性のボンドなんですけど、木工用ボンドみたいなものですね。こっちの方がね速乾性があるんで、先芯ってこの釣り込んだ後に作業するんで、ちょっと早く乾いてほしいっていうのがありますね。逆に、速乾性があることによって作業中に固まってしまうっていうのは、これもね欠点でもあって、なのでメインはさっきの最初に使ってた方を使って、先芯を釣り込むのだけこの速乾性のボンドを使ってますね。で先芯はこうやってあらかじめ決めた位置に入れるんですけど、釣り込む時に引っ張った方向にずれていっちゃうんで、これずれないように固定しておきます。さて、先芯が乾いたんで釘を取って加工していきます。最後にこのコクリボンで表面をこすって潰します。さあこんな感じで柔らかい感じのね、いい感じの乱雑にしました。もともとの木型の形状だともう少しシャープな予定だったんですけど、最後につま先の釣り込みをやっていきます。でここで使うのがカウンターにも使ってたボンドですね。これなんか人によってはね、さっきの速乾性のやつ、あれラックボンドとかシーボンドとかって言うんですけど、あれだとねちょっとなんか固まりすぎるとかいう人もいますよね。こっちの方がなんか固まった後もちょっと柔軟性があるみたいな、なんか硬くなりすぎないみたいなことを言う人もいますね。個人的にはちょっとその違いはあんまりよくわからないんですけど、乾燥はこっちの方が遅いですね。なのでつま先こうやって釣り込む時にあんまり早く固まっちゃうとくっついちゃって引っ張れなくなっちゃうんで、なので少しね乾燥はむしろ遅い方がいいですよね。こうやって特にこういうフルブログでメダリオンがあるような靴っていうのは、このメダリオンの中心合わせっていうのはかなり重要なので、中心がずれないようにねしっかり見ながら調整していく必要があるんですよね。
この釣り込みする時ってこの大きいシワ、こういう大きいシワを細かく均一にまとめていってこう皮のシワを伸ばしていくんですけど、シワを均等にやっていくんですよ。それが最もね、全てのところに対してシワが最小限になるやり方なんで、そういうふうにまとめていくんですけど、その様って良くないですか？すごくなんか綺麗じゃないですか。作業中でね、靴になったら全然関係ないし、むしろこのシワっていうのを完全に取り切りたいので、これもうちょっとね引っ張ったり叩いたりするんですけど、こういう均一な感じいいですよね。作業中でしか見えないこの美しさというかね。ということで釣り込みできました。正直ねちょっとパターン失敗したなっていうところがね実はありましてですね、でも普通にパッと見る分には気にならないんで、なかなかいい感じかなと思います。でトーシェイプもやっぱり修正してよかったなと思いますね。例えば黒のボックスカーフとかだったらもうちょっとシャープなのもいいかもしれないですけど、このカーキ色ということでちょっとねこうポテッと丸みのある方が使いやすいと思うので正解でしたね。本当に、ね、革の色以外は正統派なフルグローブという感じで、実はねこういうね靴、正統派フルグローブの靴持ってないかったので、作ったこともないし、既製靴でねいっぱい靴を買ってた時にもう意外とこういうのは買ったことなかったんですよね。なのでこれはね楽しみですね。ということで釣り込み終わりましたので、次はすくい縫いをやっていきたいと思います。それではまた。